あれさ、小説めっちゃぞ。すげえ、小説と貨物の夢のコラボ。ゆっくりだね。でもポイントがあるから。ポイント右曲がるか、これ。そうそう。小説店と同じ方向行くから。すげえ、陥没も来たよ。かっこいいな。なぎ。今の時間で2時2分に通過だね。2時2分に通過貨物。これ YouTube に上げるんだ。この動画は YouTube に上げるんだ。チャンネル登録する。よろしく。かっこいいなでも。